皆さん、こんにちは。ツコミクッキング教室へようこそ。皆さん、今日の東京は大雨で風も強くて、こういう日は本当に外に出たくないんですよね、皆さん。だから雨降ってる日は朝起きた瞬間に会社に電話して、ああ、俺なんだけどちょっと体調悪いんで今日仕事行かないです。うん、すまんね、うん、ごめん。ちょっと体調、うん、いや雨関係ない。うん、体調崩した、変なもの食べた、会社行けないんで、うん、よろしく、すまんな。うん、とちゃんと会社に伝えて、一日引きこもって楽しもうじゃないですか。雨降ってる日に自分の家に一日行って、映画や海外ドラマでも見て過ごすとすごく楽しいですよね。でも映画を見るときにやっぱりポップコーンが食べたくなりますよね。だから今日のツッコミクッキング教室では、家でのポップコーンの美味しい作り方を紹介したいと思います。みんなぜひトライしてくださいね。じゃあ必要なものは、お鍋とその鍋の蓋と、あ、ポップコーンね。これ多分あの99円ぐらい買ったポップコーンで、少ししか残ってないけど、まあこれできましょうね。ポップコーンと塩、あの塩、まあ適当に何でもいいですよ。その上にバター、マーガリンじゃなくてバターが美味しいですよ。でこれ、あの北海道のなんか、まあどこのスーパーでも売ってそうな北海道バターが399円ぐらいするんで、この中で値段が一番高いのは圧倒的にあのこの北海道バターなんです。はい、ポップコーン安いし、塩もっと安いし、あの、まあ日本はバター高いんだからね。そして俺はあの甘いポップコーンとかもう本当に意味わからない。もう甘いもの食べたかったら違うお菓子食べればいいと思ってる。なんかキャラメルポップコーンとか、なんか醤油バターとか、あのなんか本当にそういう味わからなくて、塩が効いた美味しいポップコーンを食べながらコーラとか甘い炭酸を飲んで楽しむが一番だと思ってます。で、さっき俺言い忘れたけど、あの油も必要。俺オリーブオイルいつも使ってるんだけど、まあ何でもいいんじゃない、わからないけど、オリーブオイルを使ってます。オリーブオイルをちょっとだけ入れて、電源入れて、それでポップコーンを入れます。今日もこれしか残ってなかったあのもう一つあるんだけど、ちょっと違うんだけど、あの北海道のポップコーンっていうやつもあるんで、これも混ぜてみようか。もう本当に少ないから、で弾ける時にめっちゃ飛んでくるから蓋は必要。蓋じゃないともうポップコーン作れない。じゃあこっちも入れてみます。こっちの方が50円ぐらい高かった、これより。まあ違いが分からないけど食べたことないんで。こんな感じで弾け始めたよ。えい、でも危ない、暑いからね。なんか粒とか飛んできたら痛いからね。えい、おい、えい、えい、全部はポッピングされないんで、あの全然粒のやつ、なんていうんだっけ、あれ残ってもいいよ。あの最後までやるとちょっとあれだよ、焦げちゃう。もう焦げの匂い出てきてるよ。そして普通だったらまあ大きなボウルに入れるんだけど、この家まだボウルなくて、このフライパン使います。俺今ちょっと遅かったから、こういう焦げてるやつ入ってるよ。そして次はバターを入れて、まあ自分の好みに合わせて量を決めてもらえればいいと思います。でバターはすぐ焦げるからね、あのこうやって動かす、こうやって動かしながらじゃないと、あの焦げてしまう。でバターが溶けたらかけます。で一箇所にかけすぎると、あのサクサクのがなくなるよ。
まあ液体をかけてる時点で ある程度は仕方なくサクサクじゃなくなるんだけど、綺麗に全面にかければある程度そのサクサク感が残って、そして最後に塩かけます。まあ最初はちょっとだけかけて、味薄かったらまたかければいいからね、塩ね。ほら皆さん簡単でしょ。次雨降った日にみんなぜひ引きこもってポップコーン作って思いっきり楽しんでもらいたいんです。まあまあうまい、ちょっと焦げちゃったからね。まあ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 うまい、うまい、まあまあ、うん、ボール買わないとな、この家大きいボールなくていつもフライパン使ってるよな。まあ仕方ないね。そしてやっぱりポップコーンにはコーラは一番合うんだよな。じゃあ皆さんまたね。